てるわっていう時だけ。ライブベアおったかそんなのまあライブベア何やっけライブベアって聞いたことないおったおった危ね仕掛けてきたああおったどういうこと全然印象にないおったけどどういうこと躊躇するやつじゃない鉄バーしか覚えてないそこだけ待てあれだポーカーみたいなやつこうかポーカー的な技とかあんまり印象にないサリンとかだったっけサリンは懐かしいな空が綺麗だな眼鏡かけんでもわかるかけたらもっと綺麗だなひらめきか下がっとるね使う必要はないおっとバーに戻るマジでそうめっちゃかっけえなとこあ、TikTok なのめっちゃかっけえランボルギーニランボルギーニ色は変えれんのそう。
聞きたい。トリコの話だよ。ライブやろ。危ない危ない。そんな言い方してないって言うで、俺にはそれには聞こえた。いや、俺ファントム合計がね、もちなさんにハッピーバースデーって言ってくれたら毎回祝ってくれたんですよ。で、はいとエキサイツ本当にお二人には残念ながら今年の3月25日に知ってる公演終了となってしまいます。だよね。そうなんだからぜひ行ってほしい、本当にお二人には。似てるわって言おうとしただけ。そう例えそうもう絶対伝わらんけど、っていうのは、トリコに出てくるライブベアラーってやつやに似てるわって言おうとしただけ。だからでもいっぱいの人が聞いてますからね。誰かが分かるわって言ったらええから。トリコちゃん。ラジオネームおはぎのはがし。粗品さん、お前何やってんだ。ぼーっとしてんじゃねえ、シャキッとしろよを標準語でお願いします。言ってほしいやつってな、標準レジーマンならんようにね。お前何やってんだ、ぼーっとしてんじゃねえ、シャキッとしろよ。ライブベアラ東京都ラジオネームルクソータイガー。せいやさんが感銘を受けたというファンタズミックですが、すごかった。残念ながら今年の3月25日に知ってる公演終了となってしまいます。そうやね。そうなんや。だからぜひ行ってほしい、本当にお二人には。竹さんとあれにマジで行ってほしい。そんな何見てる感覚なの。映画みたいな。うわー、そうですね。だから今年の M1 のミルクボーイさんの最高得点の瞬間あれがずっと続いてる感覚。エキサイツすごいで、それ。だってお前当て身投げちゃうわ、心配性のね、スタッフさんから誕生日プレゼントでディズニーのチケットもらった。行ってくれ。行こうかな。で心配性の名物 D がおってね、P か渡辺さんっていう女性の P なんです。ちょっと面白いギャルっぽい女性。そうなんか準備できましたよみたいな明るい人やねんな。それじゃあスタジオへみたいな。で粗品さんにハッピーバースデーって祝ってくれた。毎回祝ってくれたんですよ。でなんかオラフのアナと雪の女王のオラフのポーチにディズニーのチケット入ってたんですよね。そう。ほんでなんでオラフかわかります？いやなんなの？粗品さんのあそこの形だから。めっちゃおもろかったよな、あれ。めちゃくちゃそんな言い方してないって言うで、俺にはそれには聞こえた。いや、ね、俺の関東合計がね、向いて勃起した雪だるまみたいになるんですよって番組で一回喋ったね。ラブじゃねえかって言われた2人。いや、ね、それは。あれで言ってください、ぜひ。行きたい。ファンタズミックね。マジでいいから。3月まで。今日のメールテーマは、新進気鋭のアイドルラスアイのライブに霜降り明星が登場。これを何かで例えてくださいという話をしております。ラジオネームバンコクケーキ。芸人のアイドルのライブパフォーマンスに参加するのは、1000ピースパズルに取り組んでる人にね、ピースパズル、そのパズルとは全く無関係の自分のオリジナルピースを渡して、よかったら使ってくださいというようなものだと思います。いらないということです。言い過ぎやろ。誰がやねん。いやピースはいらない。なんとかピースにはまるように頑張ったん。いや、それいらないってひどい言いようやな。これ言い過ぎやな。バンコクケーキは。いや、
ちもまあ F1 とそんなここまでじゃいらないぐらいのピースじゃない。いや番組もやってるからね。そうですね。そこまでよ。あ、そうや。ラジオネームドラマ式食洗機。僕は芸人がアイドルのライブのパフォーマンスで担当するのはカレーにブロッコリーが入るようなものだと思います。もともと絶品として完成度の高いカレーにブロッコリーが入るからには何が何でも結果を残さないといけないというプレッシャーものすごいと思います。でもこれが結構近いかもな。今のところ一番近い。確かにね。まあまあまあ確かにね。ブロッコリーよりはもうちょっと頑張れるけどな。何ぐらいそうね、カレーのまあちょっとパプリカブロッコリーよりはパプリカどうちゃうねんそれ。同じぐらいなんかあんまちゃうカレーには。いやブロッコリーではパプリカぐらいはいけますけどね。米津玄師もねさんも提供しましたからね。そうねしてましたよね。してたよね。よパプリカラジオやあってはいこんな時間にクソを出す。何やったっけ俺あったっけ俺こんな目泳いだ久しぶり。急にあれ行こうぜみたいな目でびっくりした。俺もう何の玉か何にも分からないけど最悪ほんでその前のパプリカからもう、パプリカの時間じゃないんですよ。どういうことですか。いや間はね。いや俺もうあかんわ。あれが出てこなかった。いやブロッコリーの白いやつ。そうカリフラワーですよ。いや一緒やないかいっていうのがもう出てこんすぎてすごいカリフラワー出てこいダメだなんかパプリカダメだ。米津玄師さんもね歌ってますね。ミス洗わな。パプリカ歌ってますからね。パプリカなら花が咲いたらよ俺の花と取り替えよだって福美区園蓄能あるから耳鼻科行こう保険証持たずに実費そんなノリあったっけ俺ら。ありがたいんですけどねパス。いや9しか分からんもの振ってたから。好きなんですよせいやさんの歌。ごめん一瞬焦ってしまったからミックスチャンネル抜かれてると思うけどその瞬間の顔俺すごく感じたのでパブリカ俺ありがとうツッコミがなんやろっていうということでカリフラワーはええねんそれ。さあ続いてはじゃあこちらのコーナーです。ナレーション新コーナーです。我々が大好きなアニメ版のカイジの印象的なナレーションを担当しているナレーター立木文彦さんの声にフューチャーしたコーナーです。日常のさまざまな場面に立木さんのナレーションが乗っかったらどうなるかこれを想像して書いてもらってます。はいこれ新コーナーですからね。カイジとかね世界の果てまで行ってきるとか三大将の赤犬とかのこういう声ですね。横浜市横山ってねではなってるけど横山君ありがとうございますね。バラエティもね面白い横浜市ラジオネームメントさん。スマホ触っていたら立木さんの声が聞こえました。LINE いいね面白い。どういうことね。これはすぐ見るな。何かあったんかなってね。神戸市チーズケーキ夫人出た。金曜日の夜に、テレビを見ながら立木さんがナレーションを当てていました。圧倒的速さ電光石火読めない M ステのエンドロール。早いんですよね。早いけどあれてねねねねうわーっていう生放送やからね。葛飾区ラジオネーム
時にナレーションが入っていました。出てくる出てくる出てくる、ゆすいでもゆすいでもし出てきてたわ。いやおもろい、出てきてた出てくるからね。そういうのあるけど、沼とかでね当たった時、出てくる出てくる、ゆすいでもゆすいでも抜けたては的、葛飾区ラジオネーム、ポストカードクラウドスモー、ゴーヤにナレーションが入っていました。まんままんままんま見たまんまの味確かにそうやねんな。ゴーヤはゴーヤよな。ちょっとグロい感じな。いや確かに嫌な苦さの意外性はないですよね。いやあれまんまやね。まんまやな。まんまね。大阪市ラジオネーム怪盗ソルト。ネプリーグのパーセントバルーンを見ながら立木さんがナレーションを当てていました。意外意外意外、週に1回コンビニ弁当を利用する人が 23%、 風船が割れる割れる割れる。間違えたやつ。そうなん、お前やったっけ。俺がなんか好きなこと言ったやつ、まんまのやつ 70% とか言ってすごい割れたやつ。いやあれ一番むずいからな、パーセントバルーンあれめっちゃむずい、あれむずすぎ。いいですね、ラチキさんが何を東京都杉並区ラジオネーム八橋万太郎。朝食に出た海苔を食べる男に立木さんがナレーションを当てていました。ご飯には海苔を一かじに、しかしこれが罠、本人だけが気づいてなかった圧倒的罠。これは味のりではない、ご飯が進まない、味がついていない海苔。しょうもないな。しょうもない。いやさすがに無理やろこれ盛り上げんの。立木さんでも朝の一コマね。いや味付け海苔じゃない海苔もうまいしな。そのあるもんな、いい海苔で旅館とかで味付いてない、逆に味付いてない。そうそう、あれが良かったりするからね。北海道、ラストですね。北海道札幌市ラジオネームアバンダンチェリー。花占いをしている男に立木さんがナレーションを当てていました。好き嫌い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 、悔しい悔しいだが俺は好き。ロマンチックやな。よう言うけどね、だがそれでいい。こんなんやなんでいいや。好きやねんってやんな。結局好きでいくんか。あれは決まっとった。以上ですね。はい、さあということでね、これね、来週からもやるんですけど、これいいですね。素晴らしい、楽しみにしております。まあ漢字風もありますけど、立木さんやから、世界の果てまで行って Q もあるし、全然そうで俺の好きな赤犬もいいわけですよ。全然いいですよね。ここで洗ったら誰が守るんじゃい。赤犬もやってますから。それも犬ね。はい。さあという SS アットマークオールナイトニッポンドットコムです。SS アットマークオールナイトニッポンドットコム。パールの声優誰がやってるの知るか。パールの声優、パールの人もね、なんか気になるんじゃないですかね。パール小沢っていうパールだけの人やろ。パール歌わさび的なパールだけの人や。さあこのコーナーメールはせいやが選んでおります。メールの件名ナレーションでお願いします。いいですね、ナレーション。やっぱ好き、怪獣風おもろなるな。やっぱ赤いのもね、ぜひよろしくお願いします。30世霜降り明星の粗品です。せいやです。メール来てます。はい。東京都練馬区、ラジオネーム奥狭。はい。米津玄師でレモン。あの日の悲しみさえ、はい。あの日の苦しみさえ、あの日のかゆ
できない絵本の話俺はサラリーマン月給制度に8万5千円で頑張ってるあれ俺なんか光りすぎじゃないはいはいはいよ申請したけど通らないこの会社来年で上場するよ俺の気持ちも上がるかな俺の会社のこの人事どうなってるの人事人事かお前も変ができた最後やとしやなんで言われてるのかなってんねんいやもうなんやなんか見つからんかったもうヘリポートが着地できん止まりなかったけどしんどいんじゃいでもずっとこれほんまにひどい時仕事ない時なんかほんま二人きりの時とかになんかやってたんだネタ合わせの時にこれだけやってとかってまあなんかトトロの俺好きやその時はねあらへりアスデイはいってな腹減りすぎてバスに本能がしたとずっとやってたもんねずっと懐かしいなだからこれのルールとしてあんなこといいなできたらいいなスーパーこの辺にできたらいいなみたいな言ってくれたらいや手元地高いみたいなこう言えんのあんなこといいなできたらいいな今こんな夢いっぱいあるけどもうドラえもんやからただこれドラえもんって言って大丈夫ですかラジオで大丈夫ドラえもんやぞドラえもん分かんかったらもうやめるわお笑いドラえもん言ったら分かったら大丈夫ですかいや大丈夫やまあこのちょっと歌詞が続いて歌わすな、いやまあありがたいですけどねやってくれるのはでもちょっと変えてくれその歌詞をそこが味噌やからそのままやからさあ続いてはこちらのコーナーですピリオドチャンピオン TBS オールスター感謝祭の伝説のピリオドチャンピオンである私がいろんな分野のチャンピオンを発表していくコーナーですこれもし今あったらテセウスのトネード出るって思うもしかしてでも時期がねちょっと4月クールのドラマやったらめっちゃおもろかったよそう俺だけ離れてってもおもろいしそうそれやでもその場合なんかコンビで行きはりますよね結構俺も入れてもらえるのテセウスっていうのもなんかパターンとして見たことあるような気もするけどね確かになそんな私ピリオドチャンピオン大阪府貝塚市ラジオネームすり傷保険普通に取らせてくれチャンピオンはこちら一回ボールの上に落としてから取るタイプの UFO キャッチャーさんおめでとうございますなんかありそれバウンドさせるんですよ一回俺やらんから分からんどういうことなんかこの普通掴んで持ち上げれたら受け取り口でバンってそのまま落ちてくるんですけどボールの上に落とすんですよねで商品をバウンドさせてこう受け取り口に入れるみたいななるほどこれでどうでしょう杉並区ラジオネームデレク・ジーカー俺が子供の頃からおじいちゃんチャンピオンはこちら何でも鑑定団で鑑定をする和服のおじいちゃんおめでとうございますまあそうやなおじいちゃんっていうか俺が子供の頃からそうやけどおじいちゃんデレク・ジーカーさんの方がだから俺らより年上ってことかなそうなんだなやのにかなりおじいちゃんの期間長いぞってことなんだな方みんな仕事してますねみたいなね覚えてんなやってた時ってマジ
四角ラジオネーム